どうもありがとうございます。かなりアルコールが入っているような感じ。アルコール。アルコール。アルコール。ありがとうございます。先ほど、超有名な曲って言って買ってた人がですね、はい、富岡町の出身、だそうで、俺が恵比寿港祭りに毎年来てたよねって、ね、あの頃はあれでよかったねなんていう話をされていましたが、楢葉町も、ね、解禁になってまた、いつかまたその富岡町も、ね、戻れるようになって恵比寿港がまた開かれるといいな、そんな風に、思ったりなんかします。そんな願いを込めながら最後の曲、ね、アンコール歌ってみたいと思います。復興。校庭をうずめ尽くした瓦礫の山を君たちは絶望と悲しみの中に見た。いつからか追い求めた夢の形さえ、あの日の午後粉々に津波は打ち砕いた。でも諦めなかった。瓦礫のその中から再び自分を探すように、流されたバットやつけてはなぜか胸の奥に湧き上がる高鳴りを覚えていた。たとえその想いが遠く届かなくても、最後のその日まで心折れることなく、長く長く凍える冬、耐え抜くつぼみであろう。いつの日か眠り降る春を信じて、苦しみ越えた彼方に夢の戸が開いた。一度でいい思い続けた遥か甲子園への道、福島の今の姿はきっと君たちの姿。打ちのめされ倒されても、それでも前へ前へ。グラウンドも使えず体育館さえない、過酷な試練に立ち向かって、神様にもらった二度とないチャンスを必ず生かすんだ。傷ついた人たち勇気づけて復興へと導くんだ。熱い熱いその姿は諦めない、その姿は今にもくじけそうな心を抱き留めるだろう。遠い遠い福島の地で共に僕たちも戦おう。輝いてボールを追う君たちを誇りに。つぼみたちが甲子園の舞台に今咲き誇り、二度と二度とない季節に過ぎてゆくこの時間に、いわき海星はその名を刻むだろう。福島の今の姿はきっと君たちの姿。打ちのめされ倒されても、それでも前へ前
もありがとうございました。また来年呼んでください。はい、どうもありがとうございました。じゃあ、きょうさんでした。大きな拍手をお願いします。